今日は炊飯器のスイッチを押すだけ、ぶち込みだしうま飯。だしのうまみがたまらんのです。炊飯器を持っている人は絶対に作ってみて。忙しい日はね、これだけでも十分ってくらい美味しくって満足感があるの。美味しさの秘密はこちら。ただのだしパックじゃなくて下味付きだから味が決まりやすいのがすごくいいんだよね。あとはうまみたっぷりの舞茸と鮭を一切れ丸ごと入れて、本日のお仕事終了です。炊飯器のスイッチを押すだけ。最近寝不足だったからちょっとお昼寝しようかなと思ったんだけど、あっという間すぎて全然出なかった。鮭の骨はね、炊いた後に取ると楽ちんだよ。私は青じそを乗せて食べるのが大好きです。みんなも作ってみてね。